川流域平川は、アメリカ合衆国南西部を流れる全長線 44km の河川でコロラド川の支流であるロッキー山脈分水海西の斜面のニューメキシコ州西部シエラ郡にあるブラックサンム内に源を発し南西に平国有林、平クリフドエリングス国定公園を流れる西に方向を変えアリゾナ州に入ってさフォードの町を経由し 平山地の南側に沿って流れる。山地を出ると、フェニックス南東の峡谷に入る。そこで平川インディアン居留地を横切るが、上流で水源として利用されるため流れは、途切れ途切れになる。平らベンドに沿って南向きになった後、平らベンドの近くで再び西向きになる。その後は南西に流れて、湯までコロラド側に合流する。平川は、 世界で最も大きい日上がったの川の一つである。かつて、平川とその主要な支流ソルト川には一年中大量の水が流れていたが、灌漑や浄水利用のために現在では大規模に日上がっている。フェニックスから下流では、平川は大部分が日上がっているか、細い流れになっている。グラニットリーフダムから下流のソルト川も同様にほとんど水はない。 1848年のグアダルーペイナルゴ条約後、1853年まで、平川はアメリカ合衆国とメキシコの国境であった。1853年のガズデン購入で、アメリカ領は平川の南まで拡大した。ありがとうございます。